ひき逃げなどの疑いで逮捕されたのは、自称函館市に住む会社員の佐藤健人容疑者です。佐藤容疑者は先月30日午後11時ごろ、函館市富岡町1丁目の交差点で、横断歩道を渡っていた36歳の男性を軽乗用車で跳ね、そのまま立ち去った疑いが持たれています。男性は肋骨を折る重傷です。現場付近の防犯カメラの映像などから、佐藤容疑者の関与が浮上し、昨日逮捕されました。調べに対し佐藤容疑者は、必要な救護をしなかったのは間違いありませんと容疑を認めています。